2020年を迎えた2次3次は、早くも海外展開やアーティスト活動で新たな動きを見せていましたが、世界的な流行り病の影響によりそれらの活動は大きく制限されることになりました。そんな中で行われた初のライブツアー開催も、時期が悪く厳しい状況に直面しますが、一方でステイホームのプラスの側面として配信自体への注目度は急激に高まっていき、特にアークで繰り広げられた一連の物語は、リスナー層を拡大させるほどの人気となりました。第8回目の今回は、高まる注目が大型企画に結集する2020年の夏頃までを見ていきます。それでは早速始めましょう。2020年の春頃といえばアークの印象が強いですが、もちろんこの時期の話題はそれだけではありません。3月7日に眉積会という県の企画で行われた2次3次クイズ王決定戦は大きな反響を呼び、作問協力として参加したクイズノックとはその後も継続的に関係が続いていきます。また、3月20日に発売した集まれ動物の森はご時世にマッチして記録的なヒット作となり、例に漏れず2次3次でも大流行し、いろいろな遊び方で楽しまれました。そして4月2日に約2ヶ月ぶりの新人としてバルスがデビューすると、公式から PV が投稿されるなど、プロモーション方法に大きな変化が見られ、男性のみの同期ユニットが初という点も含めて、リスナーに目新しい印象を与えました。さらに4月5日にはシャウトインザレインボーのナンバ追加公演が行われますが、情勢的にまだ従来通りとはいかず、残念ながら無観客での実施となりました。イベント開催が厳しい状況に直面する一方、新たな活躍の場となったのが公式番組で、4月10日には八代と佐々木のレバガチャ大ファンがスタートします。この番組は配信上で因縁の対決を繰り広げてきた、八代貴族と佐々木作によるゲーム実況バラエティで、ナレーターはシェリン・バーガンディが担当し、毎回2名のライバーがゲストとして参加しました。制作背景として、お披露目やライブ以外では利用機会が少なかった 3D を活用する意図もあり、約1年前に二次くじが終了して以来、久々となる 3D での公式レギュラー番組となりましたが、実は制作協力は二次くじと同じ京テレで、AD から出世した虚無寺もディレクターを務めました。さらに5月からは月1二次3次というニュース形式の公式番組もスタートし、二次3次の毎月の最新情報を紹介するために、話題のライバーや配信がピックアップされました。この時期になると、二次3次の成長に伴い企業の協賛も充実してきており、3月27日にデュエルマスターズプレイスの提供で行われたコラボ配信は、案件ながらライバーとの親和性が高い企画内容で大きな盛り上がりを見せました。また、4月5日には鈴木勝主催のタイピング大会、二次3次打剣王が開催されますが、この大会はトープレの協賛で商品としてキーボードが提供された点でも画期的でした。そしてこうした企業協賛の企画の中でも異例の成功を収めたのが二次3次最強雀士決定戦です。二次3次と麻雀の関わりは古く、2018年には小規模ながら大会も開かれていましたが、麻雀配信が定番化した要因の一つとして、2019年4月に登場したジャンタマの影響は大きいでしょう。そのジャンタマを運営するヨースター協賛の下で行われた、最強雀士決定戦には総勢44名のライバーが参加し、約7万人の視聴者が見守る中、見事剣持東也が初代優勝の称号を手にしました。VTuber 業界での麻雀の盛り上がりは、二次3次に限らず様々な文脈に基づくものですが、この大会がジャンタマの PR に大きく貢献したことは、その後の流れ的にも重要な契機だったと言えます。こうした新作以外のゲームの配信が流行るのは、大会や許諾のタイミングが多いですが、この時期そのような明確なきっかけがないはずの Apex の配信がいつの間にか流行し始めます。Apex はリリースから1年が経っても常に一定の配信は行われ続けていたということもあり、その再ブームの原因が何なのかという問いに断定的に答えることはなかなか難しいですが、事実としてシーズン途中の2020年4月頃に、VTuber 業界全体で Apex の配信は数を増やしました。Apex 自体の盛り上がりはデトネーターの活動やステイホームの影響も大きいと思いますが、VTuber 業界での流行もまたその勢いをさらに加速させる要因となりました。そしてその立役者の一人である結城千尋は、5月1日にクロノワールの2人と初のコラボを行い、当初クロノワチーと呼ばれていたこの3人は、その後に次3次を代表するチームになっていきます。こうした盛り上がりの中でもカスタム権限のない二次3次では単独で大会を開くことはできず、一過性に終わるようにも見えたこのブームですが、実際にはまだまだ序章に過ぎませんでした。一方でゲーム大会自体はむしろこの時期頻度を増しており、
5月4日から行われた二次テトグランプリでは、三枝明菜が念願の一番を手にしました。さらに6月20日からは二次三次スプラトゥーン大会。7月29日からは二次三次 DVD 大会。そして8月9日には二次三次大乱闘というように毎月大会が開催される勢いでしたが、並行して APEX についても外部の大会への参加は増え始めており、まず6月13日より開催された ALJS にメッシャーズが出場すると、7月24日の0時にはクロノワチーが出場し、結城千尋のインタビューが大きな反響を呼びました。そして PUBG から APEX に競技タイトルを変えて8月2日に開催された VTuber 最強決定戦は、2次3次からも多くのライバーが参加し、APEX ブームを象徴するような盛り上がりを見せ、いよいよ流行は派遣へと変わりつつありました。こうしたゲーム大会はオンラインで完結するイベントとしてご時世的にも重要性が高まり、これまで以上にゲーム配信がライバーの活動の中核をなすようになっていきますが、その基盤となる権利関係の整備が大きく進展したのもこの時期で、特に6月1日に発表された、任天堂との包括的な許諾契約は大きなニュースとなりました。任天堂といえば6月5日に世界の遊び大全51が発売されると、シンプルなパーティーゲームということで多くのコラボ配信が盛り上がる一方、7月4日にはマリオシリーズのリレー企画が行われ、新作以外のゲームも楽しまれていきます。ちなみにこの頃には約3ヶ月ぶりの新人のデビューもありました。そして任天堂に続き8月9日にはセガとの包括的許諾契約が発表されますが、ある意味でそれ以上に強い関わりのある、コナミの協力の下でこの夏開催された企画が、二次三次甲子園です。2019年に天海司と椎名結花のコラボから始まった、栄冠9で育成したチームによる対決企画は、同じ年の夏にホロライブとアップデートを巻き込んだ VTuber 甲子園という企画へと発展しましたが、その企画を前本圭介が天海司から引き継ぐ形で大きくリニューアルした二次三次甲子園は、監督に選ばれた6人だけでなく、選手としてほぼ全ライバーが間接的に関わるということで、リスナー全体の注目が集まり、事前のドラフト会議の時点で早くも同時接続者数が10万人を突破します。そしてそれより後の8月6日にデビューした新人も、滑り込みで企画に参加することが決まりました。こうした大型のゲーム企画はすっかり二次三次における花形の配信となりましたが、この時期それを上回るほどの注目を集めるようになったのが 3D お披露目です。そもそもミュージックフェスティバル以降は、本当の意味での初お披露目がイベント先行で行われる場合も多く、特に八代木づくのお披露目以降は、3D そのもの以上に配信の内容への期待感が高まっていましたが、8月10日に行われた鏡隼人のお披露目は、まさにその期待の遥か上を行く内容でした。これまでいい意味でニッチな方向へと進化を続けてきたトラッキング技術が、バンドの生演奏という王道へと昇華された結果、業界関係者も驚くような演出が実現し、文脈を知らずとも、何かすごいことをしてるのはわかるパフォーマンスに視聴者数が跳ね上がっていく中、さらにタカラトミーから超大型のゲストが参戦したところで盛り上がりはピークに達しました。本人がやりたいことをとことんやり尽くしたこの本気の道楽は、同時接続者数13万人を記録し、VTuber 業界全体で見ても異例のこの数字はしばらく塗り替えられないかと思いきや、この夏の暑さはまだ最高気温には達していませんでした。7月末に始まった二次三次甲子園の育成パートは、最初に迎える新入生の能力がかなり重要な運要素で、この頃はリセマラが禁止だったこともあって、命運を握るガチャに大きな注目が集まりました。企画上準備期間とはいえ、栄冠9での3年間もまた本番と呼べるようなドラマがあり、ゲーム内の選手への思い入れを強めながら、甲子園優勝を目指して熱い戦いを繰り広げます。一方その裏で大会と関係なく魔界のリリムが全国制覇を果たすという事件も起こり、前夜祭ではサイレングランプリが行われるなど、監督陣以外のライバーも企画を盛り上げました。そして8月14日からいよいよ本戦が幕を開け、各校で育成したチーム同士の対戦が行われます。熱い試合展開に評判が評判を呼び、決勝では驚異の同時接続者数19万人を叩き出す中、椎名結花監督率いる二次三次高校が、逆転優勝でルーキーズばりに問題児チームを輝かせ、エキシビションを終えて企画の締めの挨拶で流した涙は、感動と同時に困惑を生みました。この夏は甲子園の中止やオリンピックの延期など、現実世界の楽しみは減ってしまいましたが、二次三次ではゲームを軸に多くの企画が行われ、注目度が高まり企業とのコラボも増加しました。しかし配信業界全体としては、ここから本格的にゲームのトレンドが一色に染まっていく一方で、二次三次の海外展開は次のステージに進み、
その国際色はより豊かになっていきます。